タロ散歩チャンネル。
お送りください。ということで、こんにちは、太郎でございます。本日2020年の6月10日火曜日じゃなくて水曜日、思い切って今日は苫小牧に来てみました。まあ千歳で仕事なので、まあでちょっと時間も余裕があるから、じゃあちょっと寄り道済んで、でしかもコロナのね関係で少しね規制も緩くなったんで、じゃあちょっとそうだな、千歳だから苫小牧ぐらい寄り道してみようかなと思って特急乗ってやってきました。特急乗ると乗らないで、この苫小牧を見て回る時間が40分違うんですよ。40分間違うんで、じゃあちょっと特急の600いくら南千歳からかかったんですけれども、まあそれ使っちゃった方が、まあ、600円分お得に回れるかなと思って特急に乗ってきたという次第でございます。あくまでも仕事前です。で、そう、苫小牧って乗り継ぎ待ちとかなんとかで、まあ立ち寄ったことは何回かあるんですけど、うちの動画でね、でもなんか街自体をちゃんと歩いたことがないなと思いまして、じゃあ今日歩いてみんべということで、1時間10分20分ぐらいでだいたい回れると思いますのでね、ぜひよろしくお付き合いいただければと思います。では今日も何卒よろしくお願いいたします。駅前のところをねこうずっと見てみると、何やらねこうね苫小牧らしい銅像がいろいろ立ってるんですよ。まあね、さすがに今回よくわかります。こちらね、アイスホッケー、苫小牧といえばアイスホッケーのチームが、ね、盛んで、王子製紙なんてありまして、まあ後で来ますけれども、こちらはね、輝くという、そういうタイトルだそうです。小川なんとかさんという人が、スケートの街苫小牧、少女は麗しく舞い、少年は風になる、あ、そうですか、たくましい心と体を育て、汗が虹色に輝く街、1966年、昭和41年、スポーツを通じて健康でたくましい、なんちゃらなんちゃらなんちゃらとか書いてるんですよ。まあ、というぐらいね、そう、アイスホッケーなんか盛んで、そういう風にやってる方、結構いますよね。それからですね、これはですね、よく見るとここフィギュアスケート履いてるんですよ。まあ、アイスホッケーみたいなスケートが盛んであれば、フィギュアスケートもちょっとそれの風は気にしないでくださいね。そう、フィギュアスケートも盛んでね、まあそれをやってる女の子の像がこちらにあります。タイトルはね、マウという字で、作者は同じ小川なんとかさん、あ、本当に幸せのに作ると書いて構造さんっていうのかな、小川幸せさんじゃなかった、小川幸三さんのマウで、こちらはスピードスケート、こちらもね作者は同じ小川さんですけれども、風というタイトルがついてます。そうで、苫小牧ってやっぱりこの雪はあんまり積もらないんだけれども、まあ、氷はもちろん寒くて張ることができるんで、スケート競技なんか結構盛んでやってるみたいです。まあ、これはね謎の銅像と言ってもいいんじゃないかと、まあ、なんか表してるのは分かるんですけれども、謎の銅像と言ってもおかしくない。これ、人間環境都市像、あ、そうですか、緑の、なんていうんだろう、和かな、玉木かな、緑の和としておきますか、だそうです。そして苫小牧といえばですね、そう、電車出てねすぐね見えるこちらのちょっとビルの影になってますけれども、こっちの方にね、あ、見えた見えた、苫小牧といえばこの王子製紙のこの煙突がやっぱり印象的ですよね。ここから函館方面に出るときに、まずこれ窓に見えるのがこの煙突、まあ、というぐらいこの沿線はですね、そう、白尾あたりかな、北吉原とかっていうところにはあるんですけれども、紙を作ってる工場が何軒かポツポツってあるんですけども、でかくて目立つんですよね。まあ、というぐらい紙を作ってる工場があるというような特徴もあります。で、今日はね、そう、せっかくだから、じゃあ紙作りの町、王子製紙のあたりの町を歩いてみようかなと思います。まあ、それでいいぐらいの時間になるんじゃないかな。そう、あとね、ここのビル、もともと長崎屋だったんですけど、いつの間にか潰れてしまって、青信号かな、いつの間にかしば潰れてしまって、しばらくこんな状態で中入れないんですよ。昔はね、どうだったかな、連絡通路がこういう風にあって中入れたような気がするんですけども、それすらなくなってますからね。あ、天気良くなってきた。札幌方面曇りだったからどうかなと思ったんですけれども、苫小牧晴れてるや。あと言いつつね、案外ね、そう、なんか札幌曇ってても、その千歳とね苫小牧の間になんか境界線らしきものが天気のあるみたいで、それでねこっちの方来ると晴れてるっていうのはよくあるんですよ。あ、渡ってしまった渡ってしまった。あそこになんかトマチョップの大冒険ってなんか何コマ、6コマ漫画かな、6コマ漫画があるんですよ。そしてね、あっちの方にもね
トマチョップの大冒険がまた、なんだろうな、何の話書いてるのかな。私ね、あんま目良くなくて、でもね、なんかね、ポイ捨てをしない、好き嫌いをしない、物を大切にしようみたいな、そういうやつか。特産品とかじゃなくて、街をきれいに大事にしましょうみたいな、そんなような6コマ漫画が書いてあるや。環境戦隊ゼロゴーザ、ゼロゴミファイブ、ベタですけどね、ベタベタやなみたいな、そんな感じですけれども。そしてあのところにね、なんかちょこんとね、可愛い像があるんで、帰りにね、ちょっと忘れなければあの脇歩いてみましょうか。トマチョップも含めて。じゃあですね、今日はその大理製紙側の方に行くんで、こっちで、この辺ぐらいからはですね、そう、大理製紙の土地なんですけれども、あの町の住所もね、そのものズバリ大理町って言うんですよ。早速行き止まりになってしまいました。道間違えましたね。ここにもありますけどね、そう、王子町というふうに書いてあって、どう考えても王子製紙だろうというね、それぐらいのね、分かりやすい地名なんですよね。そう、そしてね、そう、こんなふうに飛行機なんかも結構通り道になっているので、割と低空を飛んでいる飛行機も見ることができます。あれはでも本州方面のどっかに行くんでしょうね。何やら立派なビルがあって、上の方に展望スペースでもあるんじゃないかというふうに思うんですけれども、ちょっと今日時間の都合上行くのはパスしますけれどね。で、今日はそう、このホテルじゃなくてですね、こちらのですね、このもう王子アカシア公園ということで、もういかにももうなんか王子製紙かっていうような感じですけれども、まあ、というぐらいなんか企業の宣伝が強い街ですけれどね、この王子アカシア公園のところにね、あると思うんです。 あるかな、そこに。今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、ぜひよろしくお願いいたします。ツイッター、インスタグラム、太郎の雑学カフェもやっていますので、ぜひ登録してください。家庭教師の生徒さんも募集しています。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。